じゃあ、いろんな字書いていった方がここは練習になると思いますので、で、新入をマスターしてほしいのにはちょっと理由がありまして、字がたくさんあるんですね、新入って。例えばちょっと見えますかね、これ早い、迅速とか近いとか仰ぐとか通るとか、新入だけでこんなにあるんですね。はい、ね、たくさんありますので、じゃあよく使う、おそらくよく使うだろうと思う、ちょっと難しいですけど、まず簡単なのいきましょうか。このじゃあ辺って言っていきましょうか。河辺さんとかの べっていう字ありますよね。はい、刀ですね、刀。ね、これは比較的書きやすいですから、1、2、3、刀をもう少し大きく書くと、縦長にスマートに書くと空間が閉まって、この空間が閉まっていい感じになりますよ。あ、書きますね。刀、これをちょっと長めに書きます。スマートに書きます。字はスマートに書くと大人っぽく見えますので、で、できればこっちよりもこっちは短くです。で、どこに書けばいいかを考えてくださいね。さっきのちょっと下すぎましたので、もう少し上から。で、空間取って止まる。スッといきます。で、短く。1、2、3。で、この2の部分に字を収めてください。いいですか？スマートに。はい、そうですね、いい位置ですね、そこは。スッとリズム、リズムで1。はい、2をもうちょっと長くしてもよかったですね。1、2、3、そこはね、そこはリズムで1、2をもうちょっとだけ長く、いいですよ、これですごくいいです。じゃあこの字はもう1回で終わります。めちゃくちゃな書き順だから、それを意識したらわけわかんない。はい、はい、じゃあ一回書く。それの字はなんか左が重いですね、重心が。重心を中心に書いてほしいんで、まず一画目の書き位置がですね、ちょっと書いてみます。これもこの中心線から書くんです。ここです。で、次低い位置、ここ空間開くんですね、ここは。これポイントです。で、ここ止まります、短く。短くしないと新入が通るんですね、ここで。新入書きますね。止まる、ずっといて、ここから1、2、3、いいですか。これが長いと、長いと新入がこうなっちゃいますよね。ですからここは短くするんです。はみ出しちゃいました、すいません。ここですね。もう一回書きますね。もう一回書きます。はみ出しちゃったんで。ここでいいですかね。ちょうどこの中心線に合わせて書きます。で、跳ねたら、この跳ねたとこから横線いってください。こっからこのまま。こんな感じです。で、ここ短くです。ですか、ここから。1、2、3、ここに字を収めます。この線が長いと新入を書いたら下がってくるんですね。ですからここは短くしてほしいんです。ですから中心線に合わせて書いてくださいね、この縦線を。で、コンパクトに。はい、コンパクトになりますね。そうなんです。2、3、あ、新入いいですよ。ちょっと待ってください。はい、ね、は車だから、そう、車の最後の縦線を長く書かないようにしてくださいね。あ、空間潰れないように。はい、払って。1を短く、2を長く、長く。はい、3。
ちょっと怖いね、うん、車のね、車が潰れちゃったかもしれないですね。はい、そうです、そうです、そうです、そこが重要なんですね。信用は上手です、すごく。あ、はい、信用も大切なんですけど、車もしっかり見ておいてくださいね。車、じゃあこの辺に書きましょうか。車、これも中心線に合わせてちょうど書きます。字も大切ですけど、この白い余白が、字は大切ですから、余白が潰れないように、こうですね。で、ここ短くします、止まります。で、信用をどこに書けばいいかを考えて、止まる、スッといきます。ここから1、2、3、ここに字を収めます。もう2で迷わないように、一気に言ってください。空間潰れないように、白い空間を見せてくださいね。白い空間を、空間が大切です。あ、ちょっとちょっとね、いいです、いいです、いいです。はい、信用ですね。止まって払う、1、2、3ですね。車の位置がちょっと信用と合ってないかなって感じですね。高いかなってね、もしくは信用はちょっと低いかなって。信用書く位置見てください、ね、こう、これぐらいから来てますよね。高さが中心線より上ですよね。ちょうどこの辺りからですね。さあ、空間潰れないようにね、白い部分を見せてくださいね。同じ揃えるように広さを。はい、ストップ、ちょっと離して、下から、はい、そこから力抜いてスッといきます。1、2、3、はい、やっぱり1が長いですね。そうそうそうです、ここが長い、ここが長いんです。僕の字見たら大体短いですよね、全部。この払い、この払いはこんだけなんです。この形が大切です、この形。ちょっとここまで書いてもらってもよろしいですか。ここを短くしてほしいんです。結構長いもんですから。はい、そんだけ。そんで次、次はいつもこれが遠くから書いてますから、ちょっとだけ、ちょっとだけ、ここ1、1、ここです、1ですよ、上がらないですよ、ちょっとそこまでで、1、2、3、そうです。この1がいつもこの辺まで上がってるんですね。この辺まで、はい、上がって1はもう上がらないんです。ちょっとだけですよ、ですね。そうそうですか。ここを考えたら、ここ短く、ここ、ここを短くしてほしいんです、ここ、ね、はい、じゃあ次、そこが長い、そこは長くていいですよ、そこは長くて、次を短く。じゃあ次は、何、うん、一回書いてみてください、信用。だから止まって、次短く、はい、一丁、そうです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 、それを字つけて書くといいですね。はい、信用、そこは長く書いて、初めは長く書いて、次短く、はい、1ちょっと、2長く、強く、うん、そう、首が、本当に首が長いですね、そこの、あの鼻部分が。そう、そこをコンパクトにもう一回お願いします。あ、字がちっちゃくなりそうな感じが、いいですね。信用はすごく上手です。やっぱり初めの、ね、車もとかレンもそうですし、首もそうですけど、初めが難しいですね、結構。で、一画目の書く位置がちょっとすでに違うんですね。はい、じゃあ一画目をもっと下、この辺から書きます。この辺です。で、二画目を大きく、強く、高い位置から、こんな感じです。結構大きいです。で、ここ一緒ですね。縦線合わせます。
でしっかりここ短くですよ、ここで白い部分が潰れないように揃えます。で次に、あ、見えにくいですね、ここで止まる、ここ短いですよ、ここで、でここ短いですよ、1は1、2、3、もうでここに空間を空けます。2で迷わないように、ここで、はい、こんな形ですね。首が結構でかいんです、よく見たら。2、3、うん、難しいですよね。あの 字を変えた方がいいんです。もう飽きちゃうんで。はい、合ってます。はい、信用バランスですよ、バランス。1、2、3、これいいですね。ちょうど中心線通ってるし、あ、これ上手ですよ。で、ここからこうですね、こうやって1、2、3、ね、侵入よりもこっち側の部分、この部分が結構ポイントですかね。そう、あとは侵入ばっかりを集中練習するかなんですけどね。この線長いんですよ、この線長いんですよ、この線、この部分、ここですね。縦線をちょっと内側に描くんです。侵入いいですね。あ、いいです。でも今日のポイントの侵入はすごく上手です。はい、リズムですからね。